薩摩湖は、鹿児島県日置市吹上町中原にある湖沼である。古くは、中原地と呼ばれていた。東、品川から、吹上浜を隔てて、約 1.5km 内陸にある。吹上浜の砂丘により海が区切られて取り残された、砂丘湖あるいは海跡湖である。湖の色は黄色に近いうで水色標準14番を、停止、pH は7.8である。 湖岸付近にはハスやガガブタなどの不要性植物が繁茂し、絶滅危アイビー類に指定されている水杉名も見られる。コイ、ギンブナ、ゲンゴロウブナなどに加え、ブラックバスやブルーギルも生息する。南東にハシがミネジョウ跡の丘があり、ツツジ、バラ、ツバキなどが見られ、市民の憩いの場となっている。西側には吹上浜運動公園があり、 薩摩湖の北方約1キロメートルには、西園地と亀原地が並ぶ。江戸時代には新珠を産出していたという記録がある。1954年には中原池から薩摩湖に改名され、鹿児島交通の前身にあたる南札鉄道が周辺を薩摩湖公園として整備した。1955年から1984年までの間は西側湖畔に、 薩摩湖駅があり、昭和30年代には米をまたぐロープウェイが運行されており、遊覧船も運行されていた。1962年からは、薩摩湖花火大会が開催されるなど賑わいを見せていたが、昭和40年代に衰退した。薩摩湖公園は2001年から吹上町の管理となり、2007年に閉鎖された。日本古城市に橋口県西へ大州。 今日、橋口健平、三国名称税巻の29,843年、薩摩湖、ロープウェイは1956年4月に開業し、1969年5月に廃止された。社長539メートル、高低差21メートル。兵道28、日本のロープウェイと故障遊覧船教育システム、2000年、47ページ。 吹き上げ郷土指通紙編3ピアニッシモ139。ありがとうございます。